お店から離れた路上に立ち、お店と勧誘を確かめてくるのが条例違反の客引き出しです。お店の敷地内、間口から声をかけているのは条例違反ではございません。ご利用の際は路上に立っている客引きキャッチではなく、お店の敷地内から声をかけている店舗のご利用をお願いいたします。また、ビラ配りや通行人を装った客引き行為も確認がされております。ビラ配りや通行人を装ってサービス内容の説明をしたり、料金提供をしたりしてくる条例に反した客引きキャッチが確認されている地域です。その人が案内しないと。グラスはだ。5人タイプに感じ。どのくらいかあるんですか。ああ、素晴らしい。あ、頑張っていや
50分って書いてある。なんかカフェかなと思いまして。